大山ふすまは、なでしこかのみのつづり属の多年草。別名、ひめたがそで草。種子のへそ部に広い膜質の付属体である、種枕があるため、別属の大山ふすま属ミリンジアとされる場合がある。地下の根茎は、糸状に伸びる。茎は細く、高さ10から20センチメートルになり、単一、または多少分子し、下向きの細く短い毛が生える。葉はし、 洋芯は高大円型から頭央飛信型で、長さ1から3センチメートル、幅3から10ミリメートルになり、先端は二部頭から円筒で、円は全円となり、洋平はない。葉の両面に毛が生え、円と裏面の葉脈状の毛が一い。花期は6から8月。花の小道は約1センチメートル、1から3個が茎先、または葉液につき、 花柄は細く下向きの短毛が生える。学片は5個、卵形になり長さは2から3ミリメートル、背面の中力に毛が生える。花弁は白色で5個、超等卵型で、長さ5から8ミリメートルになり、学片の2倍の長さとなる。湯水は10個あり、花糸の基部に毛がある。脂肪の上に3個の花柱がある。果実は高卵形の果てとなり、 長さ3.5から5.5ミリメートルになり、3列して、さらに2アサ列する。種子は、黒か色で光沢があり、卵形で、長さ約1ミリメートルになり、白い付属体がある。日本では、北海道、本州、四国、九州に分布し、産地の夏緑樹林内、その林園、または草原に生育する。国外では、北半球の温帯に広く分布する。 大山ふすまは、大仙ブスまで、田中義雄の命名であるが、牧野富太郎は、語源は不明としている。種商名ラテリフローラは、花が川なしたの意味。ありがとうございます。